り良好なマンションタワごと、高立地なのに良心的な家賃で、大家さん夫婦も素敵な方、毎日マンションの手入れや掃除に来てくれます。私はそんな物件に住んで社会人2年目のかすみ。わあ、時間ギリギリ。マンション自体はとても気に入っているのですが、住民は個性的な人が多く。ちょっと、あんたまた昨日変なもの食べてたでしょ。臭い匂いが上まで来るのよ。うるせえババア、そっちこそ夜中に何ドドドドしてたんだ。うるさくて寝れなかったぞ。わさびさんとその真下に住むてつさん、腐ったもん食べて腹壊しても知らないわさよ。あんたこそ転んで骨折らないよ、気をつけな。いつもいがみ合っていますが、大家さん曰く喧嘩友達だからほっといていいそうです。そして喧嘩といえば、ひさめ、誰だこの動画の男。俺というものがありながら何がイケメンモノチューバーだ。デンジこそ空とかって若手女優にデレデレして、今日が記念日なの忘れてるくせに。はぁ、ふざけんな。お前手の店に予約入れてサプライズの準備してるわ。仕事から帰るの楽しみにしてろ。なによバカ。先、夫婦喧嘩と仲直りを毎日繰り返しています。どうぞお仕事いらっしゃい。いや、それのアップで笑いね。おはようございます。階段で毎朝すれ違うケンさん、いつもスマホを見ながら独り言をつぶやき、時々急に笑い始めるのでちょっと怖い。それからいつもエントランスにいるクロハさん、善意でマルチ副業の話を持ってくる人。おはよう、かすみちゃん、出会いに感謝。ねえ、しいたけの原木栽培に興味ない？種菌が摂取された木をお風呂場とかに置いとくと勝手にしいたけが育つんだって。それ売れば楽に副収入ゲット。ゆくゆくは不労所得も。ありがとうございます。でも今日は仕事行かなきゃいけないので、お試しに1本原木を玄関に置いとくわね。最初は驚いたけど毎朝のことで慣れました。今日も頑張ろう。そんなある日、去年風邪で短期入院したでしょ。年齢的にいつ何があるかわからないし。僕らは引退することにしたんだよ。大家さん変わっちゃうんですか。ちょうどここを売ってほしいと声をかけてきた不動産屋がいてね。少し寂しいが、プロが管理に入ってくれるなら入居者に迷惑はかけずに済むから。私も寂しい。でもお二人で決めたことだもの。私、初めての一人暮らしがこのマンションでよかったです。今までありがとうございました。それで今日は元気がなかったんだね。彼は藤くん、毎朝同じ駅で会うのが縁で、少し前からお付き合いさせてもらっている。ごめんね、朝からこんな話。え、いいよそんなの。それより大家の変更に不安があるなら一旦近くに引っ越さない？そのちょうど隣のマンションに空きが出たみたいで。え、ごめんなさい、もう一度いい？なんでもない。でも困ったことがあったらすぐに相談して。そうして柳さんたちと入れ替わりに、今回から入る新しい管理会社の説明会が開かれた。これからはグローバル、国際的な視点が重要になります。新オーナーは海外で活躍する超有能なお方です。この物件は世界市場で培われた鑑識眼で見出されました。皆様も誇ってどうぞ。なんか好きになれねえ。奇遇ね、私もや。言ってることが薄っぺらい気がするけど、私のポジティブが足りてないだけ？本当に大丈夫なの？私も嫌な予感が。というわけで、今後の家賃は2倍になります。はぁ、なんでだよ。新オーナーの意向です。まあここは他の物件より安かったですし、すでに元は取れたのでは。相手エイロフダヘアは民泊用にリフォームする。前のオーナー無知だったから何も考えず日本人相手に商売してた。この土地ならインバウンド需要すごく狙える。これからはグローバルだ。グローバルだじゃねえよ。民泊利用はともかく家賃2倍は急すぎる。住み続けたければお渡しした同意の契約書にサインしてください。ここは私のものになったのだからどうしようと自由。家賃が払えないかわいそうな人は安い物件に行けばいい。はぁ、思い出の詰まった私たちのアイノスを手放せっての。老人をいじめて楽しいの？これはもう精神的な虐待よ。いきなり2倍だなんて、いくらポジティブに副業を増やしても払えないわ。おぼだ、納得できん。いじめや、断固抗議する。いけません、これ以上は暴動になります。こいつらはなんて野蛮なんだ。グローバル的撤退。というわけで
からどうするべきか悩んでるの。なるほど、大変だったね。それ別に支払わなくていいし、出ていく必要もないよ。え？それってどういうこと？好きな子がドリンクみたいなノリでテッソースを飲んだ。以上の理由から事前の説明や住民の同意なく一方的な値上げはできません。またどうしても退去させたいのであれば、新オーナー側に引っ越し代などを支払う義務が発生します。知らなかった。じゃあ出て行かなくていいのね。ただ空き部屋を民泊にすることは許可が出たら止められません。管理会社が基本的なことを知らないのも問題ですし、わざとならもっと悪質です。今後の生活に支障が出ないといいんですが。嫌がらせされたらどうしよう。ちょっといいですか。ああ、お前ヒサメが見てたモナチューバー。けー、モドだったのリーダーアテル。あ、すげえ、自己紹介の手も省けた。本名はゲンス。俺配信業駆け出しの頃、あちこちで賃貸断られて困ってたんすよ。そこを柳さんたちが事情を知っていろいろ助けてくれて、だからすげえ感謝してるんです。俺だけの話じゃない。世話になった柳さんとくるみさんが長年大事にしてたマンションだ。横暴な業者から守りたいんすよ。あ、私もです。お二人のこと祖父母みたいに思ってますし、ここをめちゃくちゃにされたくない。私も。俺もだ。そこで俺に考えがある。モブばっかが新オーナーたちに宣言する。道を開けてもらうぞ。キャー、いつもの決めポーズ。知らねえ。そのためにはみんなの協力が必要だ。任せなさい。なんだってやってやるわっしゃ。暴力や犯罪行為はダメですよ。皆さんが悪役になってしまう。ご心配なく、皆さんにはいつも通りの日常を送ってもらうだけっす。数日後。今日はようやくあのマンションの改築ですね。空きの2部屋だけなのが惜しいですが、我々の商売に今のしみったれた住民はふさわしくない。あのならず者たちがいなくなったら全て民泊にして利益率を上げてやる。おっしゃる通り、さすがグローバル。あ、モブのモブローバッカのゲント、その他一面モブバッカです。今日は悪徳オーナーに変わったマンションの悲劇を取材してみた。なんだ？皆さんお金大好きなんですよね。いい方法があるんです。不労所得ってご存知ですか？最近推してるのはブログアフィリエイトです。おすすめはマイリザーのブログで。そこのブログサービス終了してるだろ。情報が古い。この握手券って何よ。写真集の特典だよ。いらなくてもついてくんの。嘘よ、ソラって女に会いに行く気だったんだわ。う、なんだこの。ちょっと今日は何焼いてるの。草よ、上まで匂いが来るって言ってるでしょ。食事してるだけだろうが。お前こそドタバタやかましいぞ。またモノフィット始めたのか。前もすっ転んで怪我してたろ。年寄りの冷や水なんだよ。年寄りの死に水ですって。これはまるで日本合金のトラブル大図鑑。日本人は平和でおとなしい国民性じゃなかったのか。こちらも前オーナーからここまでとは聞いていません。ホワイトジャパニーズピーポー見たな。フリーオーベのマンション、地獄の入り口だ。本当にいつもの生活で追い返しちゃった。かすみちゃんいつも椎茸の原木で釘打ちを。数日後、ゲンさんのチャンネルにて。このマンションは新オーナーから突如2倍の家賃を請求されている。有名チャンネルで取り上げられ、この話はすぐネットニュースに。管理会社は対応のずさんさや法律への理解力のなさを指摘され、彼は一人全責任を負わされる形でクビになった。外国人の新オーナーもいろいろ揉めているそうで。あんな地獄みたいな武器いらないよ。格安でいいからさっさと売って。嬉しかったのは柳さんとくるみさんが戻ってきてくれたことです。この度はすみません。まさか管理会社があんなことをするなんて。大家さん戻ってきたのかい。ニュースを見てびっくりしてね。問い合わせたらここを格安で買い戻さないかと提案されて。家賃も今まで通りで大丈夫ですよ。心配しないで暮らしてください。よかった。もう俺たちのアイノスを壊させないぞ。そうね、エンジン。みんなで相談した結果、私たちは協力して
自治会を組むことになりました。体調を見ながらになるけど、これからもできる限り僕らが管理を続けるよ。少なくても信頼できる管理者が見つかるまではね。こりゃめでたい。みんな俺の部屋で草やでも食っていけ。だから臭いのよ。富士くん協力してくれてありがとう。愛着のある場所だから守れて嬉しい。うん、役に立ててよかった。あって、でもいつかは富士くんのそばに行くから、もうちょっとだけ待ってて。え、あ、もちろん待ってるよ。まだあと少し、もう少しここで個性的なみんなと頑張ろうと思います。私副業でウェディングプランナーやってるの。いつでも声かけてね。